記録的な大雪に見舞われた札幌では、今日も JR が運休するなど市民生活への影響が続いています。札幌駅の上空です。複数の作業員がスコップなどを使って手作業で除雪作業を行っています。 JR 北海道は除雪作業のため、今日も始発から札幌駅を発着するすべての列車の運転を見合わせ、特急を含む631本の運休を決めています。利用者の多い小樽新千歳空港間は今夜の運転再開を目指し、除雪作業が進められています。札幌市東区では信号機が雪で見えなくなり、歩道も雪の壁で途絶えています。今歩道を歩いていますが、こちら雪の壁ができており、行き止まりになっています。通勤時間帯ですが、バス停に人の姿はありません。一部路線ではバスの運休が続いています。路肩に積もった雪で道幅が狭くなっているため、札幌市内は至る所で渋滞が発生しています。投げるつもりで来たから、だから今降りてびっくりした。この大雪の影響で家庭ごみの収集が間に合わず、札幌市は北区と東区の住民に対し、今日収集予定のごみを出さないように呼びかけています。